痩せない理由はこれです。ダイエットの停滞期を早く脱出してどんどん痩せる方法と、停滞期にやってしまいがちな NG なことというのを紹介していきます。動画を最後まで見ることで、停滞期なくどんどん痩せていく方法、停滞期にやってしまって痩せなくなる原因というのが分かってきます。今回もバッチリ共有していきます。はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回はですね、ダイエットを始めて 1,2 ヶ月するとですね、数字がなかなか落ちなくなってきます。その場合、必ず停滞期というのがやってきます。極端なことをしている人ほど停滞期がやってきます。運動も食事も頑張っているのに体重が減らない、体が引き締まらない、かなりモチベーションが下がっちゃいますよね。この停滞期について、人間の体というのは恒常性というものが必ず働きます。寒ければ体を震わして体を温める、暑ければ汗を流して体を冷やす、必ず体に起きている反対の出来事というのが恒常性と言われます。ホメオスタシスとも言われるんですけども、体は今の状態を維持しようとする状態のことになります。これが停滞期の原因になります。体が蓄えている脂肪が減っていけばですね、体はまた脂肪を蓄えなきゃというふうに恒常性が働いてしまいます。基本的には体重の 5% 減った状態でホメオスタシス、恒常性が働くと言われてます。体からすると蓄えたものがなくなってしまうので、少ない栄養でも栄養の吸収率を上げようとしまいますから、なかなか痩せられないという時期になります。その時期としては2週間から1ヶ月続くと言われてます。ここで停滞期を脱出する方法としては、今やってることを継続するのが一番です。簡単ですよね。ですが、停滞期に入ってしまうと今やってることを変えてしまうんですよ。そうすると、食べ過ぎたら栄養吸収が良くなってますから、体重が一気に増加してリバウンドしてしまう。逆にカロリーを減してしまってもですね、ホメオスタシスはもっと働きますから痩せることができません。とにかく今やってる状態を続けるということが一番早く停滞期を脱出する方法になります。さらに停滞期を早く脱出する方法としては、食事が関係してます。もちろん全く食べなければですね、停滞期中も痩せることができますけども、食べないというのは不可能ですよね。ですので、食べるものをしっかり選択しよう、決めて食べるということです。停滞期中もしっかり食べるものといえば、タンパク質、いわゆる豆腐、魚、納豆、赤身などを食べることで代謝がアップします。そして良質な油、オリーブオイルやナッツです。発酵食品、納豆やチーズ、食物繊維類、キノコ、芋、全粒粉などです。これらを食べる順番としては、食物繊維、タンパク質、糖質、そういった順番にさらに気をつけることで停滞期を早く脱出することができます。食物繊維から食べる理由としては、血糖値が上がりにくくなり脂肪の吸収を抑えてくれます。次にタンパク質類を摂取、そして最後に糖質です。停滞期を脱出する運動のコツとしてはですね、トレーニング内容を変えてみる、これもある意味有効的です。体が慣れてますから、慣れてないことをするというのは体に起きている反対のことをするという意味ですから、恒常性を早く脱出することが可能になります。もう一つは、運動の休みの日をちゃんと作るということです。体は慣れるといけませんから、慣れないようにたまには休むというのが大切です。そうすることで停滞期を早く脱出することができます。次に、停滞期中にやってしまいがちな NG なことを紹介していきます。これをやってしまうのはほとんどの方だと思います。これをやってしまうとリバウンドをしたり、停滞期が伸びて痩せなくなったりします。必ず気をつけて最後まで聞いてください。停滞期で体が変わらなくなって、さらに食事を減らしてしまう、今まで痩せていた状態の食事がなかなか痩せない、カロリー取りすぎかな、さらに少し減してみよう、これやってしまいがちです。これをやってしまうとさらに停滞期が長くなります。体は恒常性が働いて痩せにくくなっているわけですから、カロリーがオーバーしているからではないんです。なので食事をさらに減らしてしまうというのは NG です。これもやってしまいがちな。さらに運動量を増やす、やってしまいますよね。食事気をつけて運動している、でも痩せれない、これは運動が足りないのかな、筋トレが足りないのかな、みたいな感じで運動量を増やしてしまいます。週3の人が週4とか、
週5の人が収録、そういうふうに運動量を増やしてしまってもですね、体は恒常性が働いている器官ですから変わりません。逆にさらに恒常性が働いてしまって停滞期が伸びるといったこともありえますので気をつけてください。最後に、停滞期にならないようにうまくずっとダイエットをしていく方法としては、プロの方はほとんどの方が取り入れている週に1回2回チートデイを作ることです。ダイエットを気にすることなく好きなものを食べる、そうすることでドカッと栄養が入ってきますから体の恒常性が働きにくくなります。体作りは食事が関係してますから、同じ食事をずっと続けても体はなかなか変わらなくなります。ですので1日ドカッと栄養をしっかり与えることで、また翌週からですね、恒常性働くことなく同じ食事に戻した時にうまく体重を減らす、体脂肪を減らすことができます。今回話したことをですね、しっかり踏まえてもらって目標を立てて気長にダイエットしてもらえたらと思います。もちろんダイエットを記録をつけるというのもある意味いい手です。ダイエットを始めて 1,2 ヶ月したらですね、必ず体重がピタッと止まる時期が来ますので、あそこは停滞期が来たのかなっていうのを把握するためにもダイエットの記録というのはおすすめです。勉強になったらよかったらグッドボタン、コメントもよろしくお願いいたします。ダイエットはがむしゃらに行うものではなくて、とにかく知識との戦いになります。知識がある人ほどダイエットを無理することなく成功できます。ですので、とにかく動く、とにかく食べないっていうわけではなくてですね、うまく付き合ってダイエットしてもらえたらと思います。よかったら登録の方もよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。